どうしたの？何泣いてんの？おはようございます。さっきご飯食べたでしょ？ご挨拶終わったでしょ？撮ってると泣かないのね。呼ばれたから来たのに。アロハが呼ぶから来たんだよ。アロハよう食べとりますな、アロちゃん。ずいぶんビビった顔してますな、アロハ。しまいまーす。もう一回行きまーす。あるちゃん。ちゃん、どうした？気持ちいいな、アロハ。リラックスだね、アロハ。よかったね。よかったね、アロハ。リラックス。アロハ。かわいい、アロハ。よいしょよいしょ。かわいいね。かわいいね。